こんにちは、たつくりです。今回は折り紙で猫のポチ袋を作っていきます。実際にお金や手紙を入れることができます。三つ折りの千円札がちょうど入るサイズになっています。顔はペンで描いているんですが、このようにいろんな顔を描いてみるといいと思います。とても可愛いのでぜひ作ってみてください。では早速作っていきます。裏返して上下と左右に角がくるように置きます。対角の角を合わせて折り筋をつけます。左右の角を中心に合わせて折ります。裏返します。下の角を中心に合わせて折ります。裏返します。左右の端を中心に合わせて折ります。真ん中から開いて端を折り筋に合わせて折ります。そのまま上の端を合わせて折りたたみます。その時に下は折らないようにします。押さえる時は裏から押さえた方が跡がつかないので綺麗にできます。左右の下の端を折り筋に合わせて折ります。今折った端で裏側へ折ります。顔の上の左右の角を少しだけ後ろへ折ります。
下の角を2センチくらい後ろへ折ります。ペンで顔を描きます。中にお金や手紙を入れます。上を折ってシールで留めます。これで猫のポチ袋の完成です。ぜひ作ってみてください。もし気に入っていただけたら高評価やチャンネル登録もよろしくお願いします。最後までのご視聴ありがとうございました。